だぞ。ニモどこだ。歯医者歯医者。そこに入っちゃってんだよ。やった。大臣中に入って。そりゃ無理だよ。無理じゃないさ。なんだ。大丈夫だからね。危ない。こいつそこを動くな。じっとしてろ。これ動くなって。動くなってしろ。大丈夫。怖くないから。ニモ。捕まえた。暴れるな。パパ？これ出てけ。二度来るな。